パイレーツ・オブ・カリビアンやシザーハンズなど様々な大ヒット映画に出演し、カメレオン俳優と言われるジョニー・デップ、そんな彼の伝説的なエピソードを50個紹介します。2児の父親でもあるジョニーはバービー人形を収集しており、娘と遊ぶ際様々なキャラクターをバービー人形で演じてみせたところ、パパお願いだからやめて、普通のパパの声でやってと言われてしまった。第1作目パイレーツ・オブ・カリビアン呪われた海賊たちの撮影が始まった当初、ディズニー側がジャック・スパロウの演技の良さを理解できず、元ディズニー CEO のマイケル・アイスナーも畜生ジョニー・デップのせいで映画が台無しだ、酔っ払っているのかゲイなのかと不満を爆発させ、公開前に解雇される寸前だった。そんなジャック・スパロウの役作りはローリング・ストーンズのギタリストキース・リチャーズを参考にしている。その後ジョニーの熱望もあり、キース・リチャーズはワールドエンド生命の泉にてジャック・スパロウの父キャプテン・エドワード・ティーグを演じている。ウォーキング・デッドシーズン6の第12話に出てくるやつれた生首はジョニーをモデルに作られている。その時の画像を出しますので、苦手な方は3秒だけ目をつぶっててください。この一番右がジョニーをモデルに作成されました。どこに行っても大騒ぎになってしまうハリウッド俳優、ホテルに泊まる時にはジョニーも他の多くのハリウッドセレブ同様偽名を使用しているが、ジョニーはミスター・サタン、ミスター・ドン・キーペ、ミスター・ステンチ、ミスター・ドリップ・ヌードルなどの名前で宿泊し、モーニングコールで名前を呼ばれ楽しんでいる。アメリカのサインコレクター雑誌オートグラフが発表した、ファンにサインする際に態度が丁寧な映画俳優で3年連続1位に輝いている。ジョニーがロンドンでパイレーツ・オブ・カリビアンの撮影を行っていた時、同志基地の隣にある小学校に通う9歳の少女ベアトリスがジョニーにあるお願いの手紙を出した。そこには、私たちは海賊見習いです、先生たちに反乱を起こすつもりなので助けに来てもらえたら嬉しいですと書かれており、その後ジョニーはジャック・スパロウの格好で小学校を訪れ、ベアトリスちゃんを前に呼んで、先生に対する反乱は良くないよ、今日は反乱を起こすべきじゃない、外で警察が俺を見張っているんだと粋な計らいを見せ、反乱は中止となった。そんなジョニーの本名はジョン・クリストファー・デップ2世で、1963年生まれの60歳、4人兄弟の末っ子で、兄1人と姉が2人いて、イギリス・フランス・アイルランド・ドイツ・チェロキー族の血を引いている。父親の仕事の関係で15歳になる前までに40回は引っ越している。また母親は心が不安定だったこともあり、同じ家に長く住むことができず、隣の家に引っ越したこともある。1978年ジョニーが15歳の時に両親が離婚、そんな母に虐待されていたこともあり、ジョニーは12歳で酒を飲み始め、母親からよく神経薬を取ってくるように言われていたジョニーは、それが母の心や神経を落ち着かせるものと気づき、自分でも摂取したことがきっかけでドラッグにも手を出すようになった。そんなジョニーの人生を変えたきっかけは親友との死別だった。チャーリーとチョコレート工場に出てくる川は CG ではなく、限りなく本物に見えるよう実際に科学会社と芸術スタッフにより作られているが、撮影の後半には異臭を放ち、匂いに耐えながら演じていた。16歳の時に高校を中退、ミュージシャンとしてのキャリアをスタートさせたジョニーは、ザ・キッズのリードギタリストとしてパンクロック界のレジェンドイギーポップの前座を務めたことがある。オーストラリアでメスの赤ちゃんコウモリが瀕死の状態で発見され、保護センターのボランティアが保護、なんとか一命を取り留めると、そのコウモリはジャッキー・スパロウと名付けられた。センターの所長がパイレーツ・オブ・カリビアンの撮影でジョニーがオーストラリアに訪れているのを知り、コンタクトを試み、ジョニーにコウモリの里親になってもらおうと計画すると、ジョニーはジャッキーを気に入り、その申し出を承諾。撮影の合間に保護施設を訪問し、ジャッキー・スパロウへの授乳を行った。20歳の時に音楽活動の中で知り合ったメイクアップアーティストのロリアン・アリソンと結婚、彼女の元恋人であったニコラス・ケイジと知り合い、ニコラスから俳優への転身を勧められ、付き添いとして足を運んだオーディションの会場で主人公の恋人役に抜擢され、エルム街の悪夢で映画デビューすることとなった。当初はロックスターを目指しており、役者の仕事に対して前向きではなかったが、尊敬する俳優のフレデリック・フォレストとの共演が転機となり、本格的に俳優の道を歩むことに。1990年公開のクライベイビーで映画初主演を果たし、同年公開のシザーハンズが大ヒット、その後も様々な映画に立て続けに出演し、俳優としての実力を高めていった。チェロキー族の血を引いているジョニーはインディアンの問題にも関心を持っており、1997年に同問題を描いたブレイブで監督、脚本、主演の3役をこなした。妹の恋人にて文盲の青年サムを演じるにあたり、自らコーチを雇って役作りをしていたジョニー、当時付き合っていた女優ウィノナライダーの出演も予定していたが、2人が別れてしまったためウィノナは起用されなかった。
そんなウィノナと付き合っていた際、ウィノナフォーエバーというタトゥーを彫っていたが、破局後はウィノナをウィノに変えている。1998年からナインスゲートで出会ったフランス人女優のバネッサ・パラディと交際。翌年には現在モデルとして活躍するリリー・ローズ・デップが生まれ、アメリカと南フランスの両方で生活をしていた。撮影を終えてフランスに帰ると、家族との時間を邪魔されないように自宅では一切電話を使わなかった。テンガロンハットにメガネのイメージが強いジョニーだが、過去にハットパーソンオブザリアーに選ばれたことがあるほどの帽子好きで、パリに所有するアパートでは帽子が2部屋を占領しているために、バネッサから処分するよう言われていた。ニック・オブ・タイム、ナインス・ゲート、トランセンデンス、シークレット・ウィンドウ、パブリック・エネミーズなどで着用していたメガネは全て私物を使用していた。子供たちと一緒にバカンスに行った際、島が売りに出されていると聞き、この島なら誰かにジロジロ見られず、カメラを向けられたり指を刺されたりすることもないと、衝動買いでカリブの島を購入した。着実に俳優としてステップアップしていったジョニーは、2003年にパイレーツ・オブ・カリビアンで大成功を収め、不動の地位を確立することとなる。2003年と2009年には、ピープル誌にて最もセクシーな男性に選出されている。2010年代になると主演作の興行成績が低迷し、2014年には最も影響力のない人物30人に選ばれた。2012年、バネッサ・パラディと破局。2014年にはラムダイアリーで共演したアンバー・ハードと婚約し、2015年にはロスの自宅にて挙式を挙げている。大のタトゥー好きとして知られるジョニーは、数えきれないほどのタトゥーを入れており、アンバーのニックネームであるスリムという文字を右手の薬指から人差し指に入れていたが、その後アンバーと離婚するとスリムという文字をスカムというスラングに変えている。チャーリーとチョコレート工場のウィリー・ウォンカを演じた際は、容姿が似ているからとマイケル・ジャクソンを参考にしていると言われていたが、実際は似ていると言われることにジョニー自身驚いており、マイケル要素は一切取り入れていないとのこと。ちなみに実際のモデルとなったのはブッシュ元アメリカ大統領で、実存の人物をモデルにした方が面白いと考えたジョニーは、ブッシュが泥酔したらこんな風に振る舞うんじゃないかというのを想像して演じている。パイレーツ・オブ・カリビアン命の泉の撮影にて、現場で働くスタッフたち500人に自腹で防寒用ジャケットをプレゼントした。パイレーツ・オブ・カリビアン最後の海賊ではジョニーの熱望により、ジャック・スパロウの叔父アンクル・ジャックとしてビートルズのポール・マッカートニーが出演している。ジャック役のジョニーは海賊的ファッションをより良くするため、当時15年ほど前に雑誌の撮影のために中古で購入した私物の指輪を身につけていた。当初ジャック・スパロウ役の候補にはビル・マーレ、ロビン・ウィリアムズ、マシュー・マコノヒ、ヒュー・ジャックマン、ジム・キャリーらの名前が挙がっていたが、紆余曲折を経てジョニーに白羽の矢が立ち、当時幼かった2人の子供を喜ばせたい気持ちもあり出演を決意した。パイレーツ・オブ・カリビアンではジョニーとメイクアップアーティストのいたずら心により、右顎の傷跡がシリーズを重ねるごとに大きくなっている。2016年アリス・イン・ワンダーランドの2作目時間の旅が興行面において前作から大幅ダウン。これにより2年連続でコスパの悪い俳優部門で第1位に選ばれた。ブレイクするきっかけを作ってくれたニコラス・ケイジが税金の未納に対する罰金で約6億の支払いを求められ自己破産寸前だった際、ジョニーは電話で自分が用意するから大丈夫と伝えている。ミュージシャンのコートニー・ラブが急性薬物中毒で倒れた際、即座に応急処置を施し命を救っている。子供思いでも知られるジョニー、娘のリリーが腎臓病で入院していたロンドンの病院に密かに訪れ、娘の命を救ってくれたお礼として100万ポンドを寄付した。さらに別の機会にもロスからわざわざ衣装を取り寄せ、ジャック・スパロウの姿で入院中の子供たちと面会、患者の子供たちにおとぎ話を聞かせるサプライズもしている。他にもカナダやオーストラリア、イギリスでも同様にジャック・スパロウの衣装で病院を訪れ、子供たちに勇気を与えている。プラトーンに出演した際、衣装のヘルメットに当時付き合っていた女優のシェリリン・フェンの名前を書いて出演した。チップも太っ腹なことで有名で、たびたび4000ドルなどという高額なチップを払い話題になっている。アンバーとの泥沼離婚はジョニーの DV があったかが一つの争点になっていたが、アンバーが当時恋人だったケイト・モスはジョニーに階段から突き落とされたことがあると証言、それに対しケイトが出廷し、彼が私を突いたり蹴ったり投げたりして
階段から落としたことは一度もないと断言している。またウィノナライダーもジョニーを弁護するための供述書を提出し、誰かを嘘つきと呼びたくはないけれど、私がジョニーと交際した経験から言えば、アンバーの恐ろしい申し立てが本当だとは信じられないと証言。紆余曲折あったこの泥沼離婚劇は、最終的にアンバーは賠償金1035万ドルを、ジョニーは賠償金200万ドルを互いに支払うことが決まった。しかしアンバーに賠償金の支払い能力がなかったため、ジョニーはアンバーから100万ドルを受け取ることで和解に合意している。アンバーとの泥沼離婚劇により、ワーナーからファンタスティックビーストのグリンデルバルド役を、ディズニー側もジョニーの降板を一方的に決定したことが理由で、今後ディズニーやワーナーの映画に出演することはないだろうと語っており、パイレーツ・オブ・カリビアンの続編への出演はないと見られている。今後もセレブの面白いエピソードをたくさん紹介していきますので、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。さようなら。